ハレルヤ。皆さんおはようございます。4月11日救世軍横浜招待の聖別会を始めたいと思います。インターネットで一緒に礼拝に加わっておられる皆さん、心から感謝をいたします。救世軍歌集の80番、明るく燃え立つ聖霊の火を、一節から三節までご一緒に賛美していきたいと思います。会堂に集ってくださっている方はご起立していただいて、心から神への賛美を捧げましょう。どうぞご着席ください。インターネットで礼拝に加わっておられる方々も、心を一つにしてお祈りに加わってくださればと思います。お祈りをいたします。天地万物を支配しておられ、今も生きて働いてくださる神様、この日曜日を聖なる日として、あなたを礼拝することができますことを心から感謝をいたします。あなたの不思議な導きの中に、私たちはこの日曜日をあなたを礼拝するために集っております。この時、すべての誘惑、すべてのいろいろな雑念を捨て去らせてくださって、神様と共に歩む恵みの時としてくださいますように、いろんな問題が起こる時にあなたを見上げて、今あなたから力を受けることができますように力を与えてください。始めるにあたり、イエス・キリストの尊いお名前によってお祈りをいたします。アーメン。ご一緒にイエス様が私たちに教えてくださった祈り、主の祈りを捧げたいと思います。主の祈り。天に増します我らの父よ、
願わくは皆をあがめさせたまえ、御国を来たらせたまえ、御心の天になるごとく地にもなさせたまえ、我らの日用の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ、我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄えとは限りなく何時のものなればなり。アメン。改めて皆さんおはようございます。1週間どのように生活されたでしょうか。昨日はいきなり寒くなりまして、冬に戻ったのではないかと思うような天気でございました。気候の変わり目ですので、心も体も注意しながらしっかりと神様を礼拝し、神様から力を受けて毎日の生活をしたいと思います。特別に健康には注意しながら過ごしていきたいと思います。先週も証が届いておりますので、いくつか紹介させていただきます。主の復活の喜びが私の体を通して私以外の隣人に証できますように祈りました。昨日中学生の孫が来るというのでイースターエッグを作り、孫たちに夫が自分の経験を通して証をしました。最後まで聞いてくれました。新しい年度が始まるときに招待につけるすべての子どもたち、また青年たちのために祈りました。イザヤ書43章を兵士会で学びました。神様に愛された民が偶像に頼り、神を裏切り御心を痛めたにもかかわらず、大切な民をあなた方を限りなく愛すると神は宣言されました。この学びにより恵みによって使徒とされた者はキリストの贖いと復活の福音を携えて、置かれた立場で主の証人となるべきことを教えられ感謝しました。日ごとの生活の中でキリストに使わされた者として、まず自分以外の隣人、知人、友人、困難を覚えている方々の救いのためにできることをさせてくださいと祈りました。ありがとうございます。先週より旧西軍青少年部でインターネットを通し YouTube で日曜学校の配信がなされております。プロの会社と契約してとても素敵な配信がなされております。聖書を学ぶためにも非常に良い機会になるかと思います。10分少々の番組でありまして、他の教会の人たちも見るようなシステムになっております。ぜひとも見てください。また今日の7時からインターネット YouTube を通して旧西軍のホームページにアクセスしてくださいますと、小坂中ゴスペルシンガーの第一人者の方の賛美が捧げられます。ぜひとも聞いていただければと思います。それでは昔からよく歌われている歌、皆さんもよく知っている歌、神様から力を受けるための歌であり、神様の霊聖霊が私たちのうちに本当に来たってくださいという祈りを込めた歌、86番御霊よ下りて昔のごとく、神様に今聖霊を私に下してください、私の上に聖霊が下るようにしてくださいという祈り心を持って心からの賛美を捧げていきましょう。御霊よ下りて昔のごとくす、くすしき御業を表したまえ。Oh.
今日の聖書箇所はマルコによる福音書3章20節から30節まででございます。その後聖霊を重んじるということについて聖書の言葉が語られます。マルコによる福音書3章20節からです。マルコによる福音書3章20節から、イエスが家に帰られると群衆がまた集まってきて、一同は食事をする暇もないほどであった。身内の人たちはイエスのことを聞いて取り押さえに来た。あの男は気が変になっていると言われていたからである。エルサレムから下ってきた律法学者たちも、あの男はベルゼブルに取り憑かれていると言い、また悪霊の頭の力で悪霊を追い出していると言っていた。そこでイエスは彼らを呼び寄せて、例えを用いて語られた。どうしてサタンがサタンを追い出せよう。国が内輪で争えば、その国は成り立たない。家が内輪で争えば、その家は成り立たない。同じように、サタンが内輪揉めして争えば、立ち行かず滅びてしまう。また、まず強い人を縛り上げなければ、誰もその人の家に押し入って家財道具を奪い取ることはできない。まず縛ってからその家を略奪するものだ。はっきり言っておく、人の子らが犯す罪やどんな冒涜の言葉もすべて許される。しかし聖霊を冒涜する者は永遠に許されず、永遠に罪の責めを負う。イエスがこう言われたのは、
彼は汚れた霊に取りつかれていると人々が言っていたからである。皆さんはどのようにして信仰に導かれたでしょうか。家族が信仰を持っていたから信仰を持ちましたという人がいます。知人友人に誘われて信仰を持ったという人がいます。ある人はいろんな問題があって、その中で聖書を読んだり教会に行ったり救世軍に行ったりして信仰を持ったという人がいます。すべての人に共通することは、私はイエス様を信じますと言ってイエス様を受け入れたということであります。私たちは自分の意思で私はイエス様を信じますという告白をしました。しかし考えてみますと、その告白でさえも神様の豊かな導きがなければ絶対にありえないことであります。聖書には、聖霊によらなければ誰もイエスが主であるとは言えないのです。まだ私たちが神様を知らないときに、招待教会に来てイエス様を信じますという背後には、神様が力強く働いてくださっている、聖霊ご自身が本当に私たちを導いていってくださる、その信仰を持ったときには、聖霊が何なのか全く私たちは知らないわけでありますけれども、聖霊によらなければ誰もイエスは主と告白することはできないと書かれていますように、聖霊が本当に働いていてくださる。私たちの信仰生活のは聖霊で始まり、そして聖霊の中で満たされて歩むときに、間違いない歩みをすることができます。イエス様の約束、イエス様は十字架にかかり3日目によみがえられ、弟子たちのところに現れたときに、聖霊を待ち望みなさい、そして聖霊が下るときに、あなた方は地の果てまで私の証人となることができる、なんと素晴らしい約束でしょうか。だからこそ今日の聖書箇所に書いてありますように、聖霊を冒涜すること、聖霊を軽んじることがあってはならないとイエス様は言われたわけであります。今日の聖書を見ますときに、イエス様が悪霊に取り憑かれている人、本当に苦しんでいる人を助けたときに、立法学者たちはイエス様の技は悪霊によって悪霊を追い出している、ただそれだけのものだ、本当に苦しんでいる人が癒されたにもかかわらず、神の技がなされたにもかかわらず、それは悪霊によるのだ、そういうとんでもないことを言われた。だからイエス様は聖霊を軽んじてはならない、聖霊を大切に、聖霊に満たされて歩みなさいというメッセージをここで私たちに語られたわけであります。私たちは聖霊を重んじる生き方をしたいと思います。そこで今日は聖霊を重んじるということについて3つのことを学びます。イエスは聖霊によって働かれた。イエス様が神の技をなされたときに、立法学者たちはその技は聖霊による技ではない。今日の聖書箇所の22節にそのことが記されております。22節の言葉をお読みいたします。エルサレムから下ってきた立法学者たちも、あの男はベルゼブルに取り憑かれていると言い、また悪霊の頭の力で悪霊を追い出していると言っていた。イエス様が本当に素晴らしい技、悪霊に苦しんでいる人、いろんな問題でどうしようもならなくなって、どうしたらいいのかわからないという人を助けたにもかかわらず、
彼らが言った言葉は、悪霊の頭の力で悪霊を追い出している、とんでもないことを言うわけであります。神の技、イエス様が聖霊の技として表しているにもかかわらず、だからイエス様はそれに対して、そんなことは絶対ない、悪霊が悪霊を追放するようなことはないと、ここではっきりと述べておられます。23節から26節まで読みますと、そのことが記されております。この聖書の言葉を読みたいと思います。23節からイエス様がどのように反論されたかが記されております。そこでイエスは彼らを呼び寄せて、例えを用いて語られた。どうしてサタンがサタンを追い出せよう。国が内輪で争えばその国は成り立たない。家が内輪で争えばその家は成り立たない。同じようにサタンが内輪もめして争えば立ち行かず滅びてしまう。ありがとうございます。悪霊という言葉もサタンだっていうふうにしっかり述べております。そんなことをサタンはしない、悪いことを広めようとする、いいことはしないんだ、はっきりと述べられた。イエス様は聖霊の技として私たちを救ってくださった。私たちが罪が何であるか、救い主が何であるか、神様が何であるか、それが分かるようにしてくださって、私はイエス様を信じます。ある方は最近信仰を持たれた方もいます。ある方は50年、60年、70年前に信仰を持たれた方がありますけれども、イエス様が働いてくださる、聖霊なる神が働いてくださって告白している。今もイエス様は聖霊の技として私たちのうちに不思議なことを行ってくださる。イエス様はサタンに打ち勝たれたお方であります。私たちの人生にはいろんなことが次々と起こってまいります。嬉しいこともたくさんありますが、そうでないことも次々と起こってまいります。どうして私のことをこんなに分かってくれないのかと思ってしまうようなことも現実には起こってきますけれども、イエス様は分かってくださる。そして私たちに聖霊を送ってくださる。聖霊が私たちに下るときに、私たちはキリストの証人として何があっても大丈夫な人生を送ることができる。イエス様は十字架にかかり、三日目によみがえって、今も聖霊なる神として私たちのうちに生きて働いてくださっている。イエス様は聖霊の力によって働かれたということをまず第一に知りたいと思います。第二に、サタンは私たちを狙っている。私たちは神様を信じて神の霊によって生きるものであります。神の霊によって生きるときにいろんなことが起こってまいります。本当に神様が栄光を表してくださる、なんとすごいことだというような経験を必ず皆さんします。しかしそこにもサタンが働く。成功と思えるようなことが起こるときに、もちろん神様が表してくださっているわけですけれども、何か自分がいい人間のような感じがする、何か自分がそのことをしたから起こったんだ、自分の力を誇ってしまう誘惑があります。また逆に、神様のために一生懸命やる中に目に見えない、ああなかなかその結果が現れないときに、またサタンが働く。神様が本当にお前は生きておられると信じているのか、まあそういう誘惑、成功してもそうでないように思えるときにも誘惑が来る。イエス様が神の技、聖霊の技、苦しんでいる人を助けたにもかかわらず、あれは気が狂っている。イエス様の家族でさえも取り押さえに来たとまで書かれております。先ほどの聖書箇所の21節の
言葉でございます。21節の言葉をご一緒に読みたいと思います。21節の言葉、家族がどう思ってたかということが記されております。21節、よろしくお願いいたします。身内の人たちはイエスのことを聞いて取り押さえに来た。あの男は気が変になっていると言われていたからである。家族でさえも周りが、あの男は気が変になっている、すごい神様の技がなされ、悪霊に疲れている人が取り去られて、本当に正気になって新しい生き方をしている、神の技がなされたにもかかわらず、あの男が気が変になっていると言われて取り押さえに行かなければならない。神の技がなされるときには、サタンが悪霊を通して私たちをいろんな誘惑に引きずり込んでしまう。そのことを私たちは知りたいと思います。しかし全く悪霊を恐れる必要はありません。なぜならばイエス様は悪魔の技を滅ぼすために来たと聖書ははっきりと示しております。そしてイエス様は具体的に十字架にかかり3日目によみがえるというあの奇跡を通して、何も恐れることはない、聖霊を重んじて生きなさい、聖霊を重んじて生きるならば間違いなく私があなたと共にいてあなたのうちに栄光を表すと言ってくださる。だからこそ第3番目に、聖霊を重んじて生きたいと思います。聖霊を重んじて生きるということはどういうことかというと、聖霊を軽んじてはならない。聖霊を軽んじてはならない。私たちが属している救世軍、また教会そのものは聖霊の群れです。使徒言行録を見ますときに、聖霊が下り、一人一人が自分の持ち物を分かち合い、助け合い、本当にお互いのことを祈り合い、支え合ったときに、救われる人たちが次々と増し加えられていったと書かれております。聖霊が働いたから、私たちは自分の罪の深さ、神様の素晴らしさ、イエス様の十字架が本当に私のものであるということを信じることができた。人間的には2000年前のことをどうやって私たちが知能だけでは理解することができない出来事が起こった。でも2000年後に生きている私たちがそのお方を信じて生きることができるっていうのは、聖霊が働いている。聖霊が今も働いていてくださる。聖霊を冒涜する者は許されないとまでイエス様は力強く言われました。聖霊によってなされた十字架の技を否定するときに、それは許されないとイエス様は今も言われる。私たちはイエス様の技を心から信じたいと思います。信じ切りたいと思います。そして聖霊をしっかりと重んじていきたいと思います。聖霊を重んじるときに、私たちのうちに神様の技がなされる。それはどのようなことでしょうか。神様が私たちのうちに豊かな実を結ばせてくださる。ガラテヤの信徒への手紙5章の22節から25節を読みますと、私たちに与えられる神の実が記されております。ガラテヤの信徒への手紙5章の22節から25節をお読みいたします。これに対して霊の結ぶ実は愛であり、喜び、平和、寛容、親切、善意、誠実、柔和、節制です。これらを禁じる掟はありません。キリストイエスのものとなった人たちは、肉や欲情や欲望もろとも十字架につけてしまったのです。私たちは霊の導きに従って生きているなら、霊の導きに従ってまた前進しましょう。神の霊を
私に与えてください。神の霊に従って生きることができるように、神の霊に従って前進して生きることができるようにしてくださいと私たちは祈りたいと思います。調子がいい時も悪い時も神様は私たちのことを愛していてくださる。ああもう時として祈るのも大変だなと思う時に、神様今祈るのが大変ですと祈りたいと思います。その時に聖霊が働き、私たちを慰め、次のステップに向かって生きることができるように神様が責任を持って導いてくださいます。聖霊の導きに従い、聖霊を重んじ、神様が結ばせてくださる豊かな実を結んで歩みたいと思います。お祈りいたします。恵み深い天の父なる神様、私たちがまだ神様を知らないときに、聖霊なる神様が働いてくださり、イエスを主と告白するこの恵みに私たちを導いてくださってありがとうございます。聖霊を大切にしながら、調子がいいときもそうでないときも聖霊なる神に従い、聖霊なる神と共に歩むことができますように力を与えてください。私たちが聖霊の導きに従って歩もうとするときに、さまざまな妨げがあります。どうぞそれらをあなたが退けてくださって、ただただ聖霊の導きの中に豊かな神様が与えてくださる実を結び続けることができますように。今日もインターネットを通して一緒に礼拝に加わってくださったお一人お一人の上に、また会堂で一緒に礼拝に加わって一緒に聖書の言葉を聞かれたお一人お一人の上に、神様の豊かな恵みがありますように。この一週間あなたが共にいてくださり、心から感謝をいたします。イエス・キリストの尊い御名によってお祈りをお捧げいたします。アーメン。それでは聖会と祝祷を捧げたいと思います。見栄えあれ我らの主に美しき御業を褒めたたえ祭ら。見栄えあれ我らの主に美しき御業を褒めたたえ祭ら。祝祷下げます。主があなたを祝福し、あなたを守られるように。主が御顔を向けてあなたを照らし、あなたに恵みを与えられるように。主が御顔をあなたに向けてあなたに平安を賜るように。アーメン。どうもありがとうございました。今日もインターネットで一緒に礼拝に加わった皆さん、お一人お一人に感謝をいたします。この一週間が祝福されますように心よりお祈りをいたします。アーメン。